はい、動画マーケターの亮太です。今回ですね、新人動画編集者フィードバック企画ということでですね、約1ヶ月前から動画編集を始めた森本くんにですね、ちょっと今の進捗とダメ出しを、はい、ちょっとしようかなと、まあ、ダメ出しというかね、今の状況どうなのかっていうところ、これはいいペースなのかどうなのかっていうのを話していこうと思います。これ見てるね、動画編集を始めたいと思ってる人、もしくは始めてる人は、私はね、今半年経ったけどどうなのか、もしかしたら森本くんよりできてないかもしれない、もしかしたら1ヶ月もっとできてるかもしれないみたいなところがあると思うんで、リアルな1ヶ月の動画編集者の成長速度と僕からのフィードバックを受け止めてもらって、そこでねちょっと勉強してほしいなというふうにも思ってますので、実際にリアルなガチのフィードバックを今からします。それを映像に残してねちょっと見てもらおうと思うんで、早速動画編集1ヶ月始めてみて、完全に経験なしですよね。はい、どうでした、自己評価としては。良くはないかなと。良くはない、どっちかと言ったら、まあ、中の下って言った方がいいのかなっていう感覚ですかね。なるほどね、はい、まあ、ちょっとそれはじゃあ深掘っていきましょうかっていうところも含めて、ちょっとじゃあ早速フィードバックに入っていこうと思います。動画編集1ヶ月始めてみてね、副業じゃなくて本業ですからね、はい、本業で1ヶ月始めてみて、どんなスキルがついたのか、どんな風になったのか、逆にどこがまだ足りてないのかっていうのをね、今回の動画でしっかり理解していただければなと思います。じゃあ早速フィードバックの方に行きましょう。お願いします。はい、じゃあ1ヶ月お疲れ様でした。お疲れ様です、はい、ということで今の現状をね、細かくフィードバックしていければと思うんですけど、はい、まあ、いい点悪い点ねそれぞれあるんで、もろもろしていければなと思います。はい、はい、さっきも言ったけど、どの辺が悪い点だったと思う、いわゆる中の下って思ったのは。ざっくりで言うとやっぱ編集のところかなっていうふうには思ってて、他の編集者さんを見てないっていうところもあって、やっぱ指示をいただいてるのがヨットさんと、まあ、スクールのたけしさん、で、まあ、その2方のやっぱ指導の中のこの期待値っていうかっていうところも加味した中で、やっぱ自分の中では結構遅いのかなっていう。はいはい、あ、成長速度が遅いことに対してマイナスってこと。そうですね。あ、なるほどなるほど。ちょっといい点で言うと、はい、クリエイティブの部分、なんか細かいこういうところをこうした方がいいんじゃないかなみたいなところは比較的いいんじゃないかなと、思います。結構年齢が特に上がってくると、こういうのがかっこいいよねとか、おしゃれだよねとか、いいよねっていうのが結構見逃しがちとか、できない人がめっちゃ多いのよ。そこから見ると結構良かったと思う、うんうん、多分ね、もともとおしゃれが好きとか、なんかそういうのが好きだから雰囲気がいいみたいなのが好きなんだろうね、はい、そこはね比較的普通の人よりもいいセンス持ってるなっていう風に感じる、はい、ちょっと素晴らしいです。ありがとうございます。いいところそのぐらいで、あいいところもう一個あったわ、今ね森本くんは、まあ、1ヶ月だけど編集を進めてもらいながら撮影に同行してもらったりとか、まあ、クライアントとねいろいろ関わってもらったりとかしてもらってるという状況だと思うんだけど、撮影に同行したりクライアントとこう関わるときに、そもそも俺がしっかり関係性があるところにしか連れてってないけど、その撮影同行したときに雰囲気作る力とか、いわゆる撮影の時ってさ、仏頂面で行ってさ、静かに撮影してもつまんないしさ、相手のポテンシャル出ないじゃん。その楽しい雰囲気にするとかも良かったと思う。単純な撮影ってさ、 YouTube でもまあいろいろあるけど、結構そういう相手を引き出すみたいなところってめっちゃ重要だから、うん、そこはねまあまあ良かったかなっていう感じ。ありがとうございます。だけど開始1ヶ月でめっちゃ重要なところで言うと、編集で言うとさ、俺一番何が大事って言ってるよいつも。誤字脱字ですね。細かいミス、ここなくそうって話してるよね、はい、これなんでだと思う。信頼性とか信憑性っていうところ、もちろんそうだね。ただ、ここで言うと森本くんがいて、ディレクターがいるよね、はい、このディレクターがチェックをするわけだ、構造でいうと、はい、もちろんこのディレクターからしたらミスない状態に上がってくるのは 100% それがいいんだけど、ミスがないかとかクオリティをどう上げるかってチェックするのがディレクターの仕事だよね、はい、ミスない、あと納期管理とかなんだけど、このディレクターをいかに工数を減らせるかが編集者に求められてることなわけよ。ディレクターチェックした時には全く問題ない、このまま動画上げられますってなったら最高なわけよね、はい、だからこの誤字脱字とかしっかりなく納品してくれる人っていうのは、かっこいいデザインをする人とかよりも信頼できるの、仕事として信頼できる、うん、けど細かいミスが多いっていうのはディレクターが安心して任せられない。チェックをどれだけ工数減らせるかがとても重要なわけで、これが仮に自分がクライアントが直発注で受けてたとしたら、誤字脱字ある状態で出しちゃったらもう信頼を失うよね。だからこそ細かいとこをどんだけ徹底できるかが、いわゆる YouTube とか TikTok の動画編集では求められてるわけね、はい、これ分かる、分かります。今いいって言ったクリエイティブな部分とかよりもこっちの方が大事なわけよ、うん、細かいミスをしない、ちゃんと徹底して安定的に動画を納品できるとか、そこをなるべく理解しないといけないので、はい、ここから誤字脱字減らしましょう、減らしましょうというかなくしましょう、はい、じゃあ減らすために何を意識しますか。見直しですね。見直し、見直しはどうやって意識しましょう。まあ、回数を増やすのがまあ一番ベストかなっていうところと、うん、まあ、見るタイミングっていうのも大事なのかなと思うんですけど、はははいはい、はい。まあ、前も話したけど、もちろんテロップを打つ段階でチェックする必要があるよねと。それプラス俺がやってた時ね、 SE 入れるタイミングでも一通り確認しましょうと、うん、テロップとかの誤字がないかで、動画ももろもろが完成した時に粗く全部チェックして
書き出し程度 YouTube にアップした後も一人チェックしましょうと、うん、だから4回ぐらいは計確認してほしい。だけどこれが別に3回でも別に2回でもいいんだけど、ミスだけいいの何でも、うん、だけど多いんだったらこの確認の回数を増やさなきゃいけないし、その他の原因を追求しなきゃいけない。よくあるのがさ、ここミスしました、修正の数がめちゃ多いのが何回も続いてますってなったら、これなんで起こってますっていうのが言われちゃうわけ。だからそのミスをどう改善するかを、もうミスがあったらこういう風にして改善していきますっていうのを即時言えるぐらいミスに対して重く受け止めなきゃいけないんだよね、うん、それどころか森本くんは最初調子しました、修正しますしか言ってなかったりしたから、死ぬほどミスがあるのにですよ皆さん、あるのにね、当たり前からごとく調子しました修正します、ちょっとなんか機嫌悪そうにそんなことない、そんなことない、そんなことない、だけど、まあ、最初ってすごい多いんだよね、うん、多いだけど絶対やっちゃダメで、もう一定以上ミスしてるんだったらまず謝ると、うん、ですぐ修正する、かつどうしたらそのミスが起こらないかっていうところを考えて出さないといけない、うん、っていうのはめちゃくちゃ大事だなという感じなんで、だからここは本当重く受け止めてほしい、はい、そこをしっかり意識しましょうというところですね、はいはい、耳が痛い視聴者さん多いんじゃないでしょうか、はい、誤字脱字絶対やっちゃダメです、まあ、やっちゃダメというかやらないためにどういうことを意識するかっていうのが大事ですね。ちなみに僕で言うと、まあ、編集者時代誤字脱字めちゃしたことあります。で僕は直クライアントなんで誤字脱字ある状態でクライアントに提出したことあります。でもそのクライアントがめちゃ怒ったかっていうと別にそうじゃない、しかも数字に影響出たかっていうと別にそんなしなかった正直ね、うん、なんだけどここは今度誤字脱字なんてくだらないミスを起こさない、そこをどう徹底できるかがその信頼感の証として見られるわけだから、その他で信頼積んでたらいいんだけど、特に最初の立ち上げの時とか誤字脱字めっちゃあると、なんだここ大丈夫かって思われる可能性上がるじゃん。それは編集者も一緒なのよ。特にこの誤字脱字とか細かいミスとかくだらないミスっていうのはチェックしたらまあ分かるだろうと思われちゃうんで、はい、必ずここはないようにしてください、はい、多いミスで言うと誤字脱字、テロップが切り替わるタイミングがなんかちょっと違うとかね、うん、あと、画面切り替えの時に右上左上の目次のね表示のテロップとかが切り替わるのが一瞬タイミングが一コマワンフレーム違うとか、うん、SE がなんか謎にやたらでかい時があるとか、また負けてったらどんどん出てくるんだけど、結構みんなやることが多いんでね、うん、ここは改めて気をつけないといけないですと、はい、いうところですね。はい、次、はい、まだあった、まだあります、納期管理はい、まあ、基本納期は遅れてる印象はあんまなかったかなと、はい、でもいくつかあったのが体調悪くて遅れますってなったよね、はい、うん、いやこれはしょうがない、これしょうがないんだけど、これが仮にフリーランスとかさ自分の名前で受けてた場合、うん、これ関係ないわけ、はい、ね、体調悪いから、遅れません俺がクライアントに言えるわけないよね、はい、インフルエンザになったら撮影いけませんとかしょうがないよ、うん、でもそれをもうそうなった場合でもどうそこをフォローするか、いけないからこういう人を入れますとかっていうのがビジネス戦闘力になるわけ、うん、はい、だから体調管理っていうのは当たり前にやらなきゃいけないところなので、はい、だここはもう徹底しなきゃいけないし、仮に、体調管理体調が崩れたとしても間に合うようなスケジュールを組んでこなきゃいけないわけ、うん、じゃないと体調崩れた時は間に合わないからね、はい、納期管理っていうのはめちゃくちゃ大事、演出がギリギリでスケジュール組んでませんかと、もしかして編集してる間ちょっとスマホいじりすぎてませんかと、うん、結局やるんだから早め早めで終わらすことがめっちゃ大事、はい、これは俺もめっちゃ苦手、夏休みの宿題を早く終わらせたことが人生で一度もない、これをいかに早くスケジューリングできるかがめっちゃ結局大事なんで、そこをね、しっかりと意識してやるといいんじゃないかなという感じですね、はい、俺はちなみに本当に体調崩してどうにもならないって時もどうにかしてきた、絶対に本当はダメなんだけど撮影に死ぬ気で行くとか、うん、編集もどうにかこう人に投げて自分じゃできないから投げてお願いするとか、まあ、何かしらの手段を使って解決するっていうのが大事ですね、はい、はい、ラストフィードバックラストです、まあ、1ヶ月ですからそれはありますよ。ラストはビジネスマンとしての部分、細かい部分がやっぱまだ足りない、うんうん、でこれは何かっていうと、もろもろ言ってるけど、じゃあチャットの文章も、うん、まあ、ベースとしてあるんだけど人によっては変えるべきだと思ってて、うん、例えばチャット上のやり取りですごい絵文字を使ってくるようなクライアントがいたとしよう、で最初すごい丁寧な方がいいんだけど、そこの関係値ができてきたら、例えばそういう絵文字を使うとかね、メールの文章に関しては当たり前だけどめちゃめちゃ丁寧に、びっくりマークとかハテナも基本使わないとかね、うん、まあその辺もいろいろあるんだけど、その辺がまだ甘い、うん、基本的にはチャットだったりとかはかなり意識しないといけない、うん、さっき話したことそうでね、謝らないとか大変失礼いたしました言わないとかね、あとは撮影同行した時にねちょっとフランクすぎるなとかね、うんうん、関係値あるんだよね、例えば俺がフランクにするのと森本くんがフランクにするのはやっぱ違うわけよね、その辺のちゃんと撮影時にピリッとして空気感を作りつつもビジネスマンとして礼儀を正しくするところと関係値を作るところはもう別で考えてしっかりそこのオンオフを作れるか、まあ、まだ若いしねその辺があんまり分かってないっていう部分もしかしたらあるかもしれないが、そこをもっとやらないといけない、はい、まあ1ヶ月目としてはでもいろいろね仕事をぶん投げてる中でも頑張って乗り越えてるなと
という感じなんで、一番大事なことは何でしょう。誤字脱字をなくす。そこですね。細かいミスを徹底してどこまで減らせるか、ここができるようにならないとレイヤーは上がっていかないわけですから、はい、ミスが多いやつにディレクターは任せなんだよね、はい、だからそこをどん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 勝利を上げたいと思いは多分あると思うんで、そこをしっかりとね意識して、まずは2ヶ月目、どんだけミス減らせるか、ここです。はいはい、なのでここをちょっと意識してみてくださいと。はいはい、まあということで、はい、まあ1ヶ月目ね、もう森本くんの期待値的にはもっとできたかなと思ってたんだけど、まあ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 って感じかな、うん、もっとできるのにな、もったいないっていう感じなんで、ちょっと最後意気込みください、はい、フィードバックを受けてっていうところを、まず細かい作業っていうのがまあ自分自身苦手っていうのは、うん、まあ、重々分かってたんで、うんうん、まあつまずくところって言ったらここかなっていうのは思ってました、はいはいはい、正直。なるほど。で案の定つまずいてるんで、うん、まあ、ここはしっかりこう早い段階でクリアしていきたいなっていう、はい、ところが、まあ、1ヶ月目目の当たりにしたところかな、はい、この後月々重ねる上だったら、まあ、それこそちゃんとレイヤーをしっかりこう上げていく、うん、まあ、それこそ PM になっていくっていうところを目指しながら、まず細かいところをなくして、うん、まあ、若々しさも出しながら、そのクライアントワークっていうところを丁寧にできたらなと思います。大事ですね、はいはい、そもそも何も覚えてない状態1ヶ月からねスタートしてるんで、そもそも動画が1本ちゃんと作れるようになってるとか、もろもろね、ここのデザインがこうでこうでってプレミアがっちりいじれてるって時点で、まあすごいんだけど、本業でねずっと時間使えるわけだから、どうどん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 キャリアアップしていくかとかレベルアップしていくかっていうのがね、森本くんの目標的にはめっちゃ大事なんで、はい、改めてね、はい、そこを意識して2ヶ月目3ヶ月目この報告ね、毎回毎回取りますんで、はい、成長してるかしてないか、すげえ怒られてるか怒られてないかもうリアルで出します、はいはい、お願いします。なのでちょっとそこをね改めて意識していければなと思います、はい、ということで今回の動画勉強になったなと思った方はチャンネル登録高評価必ずしてもらって、森本くん頑張れっていうね応援をねちょっと入れてほしいですね。はい、でもヒヤヒヤしてる方もいますよ絶対。まあ俺のことかもって思ってる人いるかもねなんで必ず今回の動画がいいなと思ったらね、チャンネル登録高評価忘れないようにしてください。あとね、概要欄の公式欄に登録していただけますと、今日話したようなね細かい重要な部分とかが学べる特典がねいろいろありますんで、無料で登録できるんで、ぜひ概要欄からこれも登録するようにしてください。はい、で動画編集ってやっぱ細かいことがすごい重要ですね。動画編集ってなんか楽そうだなとかね、今流行ってるなとかね、なんか外でもいろいろ仕事できるんじゃないかとか、いろんな、まあ、良さはもちろんあるんだけど、何よりも凡事徹底、これができない人には向かないので、しっかりとねそこを徹底してビジネスマンとしてちゃんとできる人に仕事がどんどん集まるので、そこをね今後森本くんにガンガンフィードバックを、僕がやってきたことをねガンガンね、はい、やっていこうと思うんでね、彼に関してはね、うちにコミットをねガッツリしてくれてるんで、そういう意味でもガッツリ僕がやってきたことを伝えていこうと思うんで、引き続き見逃さないようにチャンネル登録だけ忘れないようにしてください。はい、じゃあそれではお疲れ様でした。お疲れ様です。